に。どうせルーシーの腹の虫かなんかだろ。こっちのルーシーってこんなすごい音するの？ちょっとガジル、デリカシーに欠けた発言しないでよね。ギヒ。それじゃあお食事多めに用意しておかないとね。おい、冗談だっつうの。